これは上から刺していきます。間違えた。ちょっと最初は花がね、なかなか入りづらいんですけど、使っていくうちに入るようになると思います。でこっちがちょっと曲げるような感じになるんですけど、これが硬いんだよ。よし。じゃあキャンプは椅子がないと。汗だくの姿ですけど。それでこれちょっと思ったんですけど、これカバーあるじゃないですか。これをよいしょ、どっちがいいかな。こうこっち外してこう、よいしょ。はい、どうですかね。これカバーがバッグになりますね。ちょっとした小物入れにいいじゃないですかね。これちょっと重いんですけど、スノーピーク M の炭をロストルで、今日はこのココナッツチャコールちょっと使ってみたいと思いますね。ここに書いてあるんですけど、ヤシの、木じゃなくてヤシ殻、ヤシの実の殻を使用して作ったエコ燃料だそうです。まあ別にエコだったわけじゃないんですけど、もう形が使いやすそうだなね。使ってみましょう。着火剤、つけすぎかな。ですごいっすよ。1号ここまでっていう線がついてます。いいですね。でぴったり目分量できます。
いい感じ。自分はこのような隙間で今またフランベだよ。フランベだな。こんなドリンクはね、夏といえばカルピスなんで、おっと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 、はい、完成です。パチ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 。それではいただきます。美味しいかな。美味しいよな。でしょう。柔らかい。ちょっとご飯もね、ちょっとガーリックご飯みたいになってます。なんか一人で食べるのはもったいない。今回の丼は牛肉にバター醤油で、ライスにもバターって合うらしいんですけど、ちょっとこの相性の良さを楽しむ丼。美味しい。今後ちょっとしばらく丼シリーズこれやっていこうと思います。でね、次回は海鮮系です。もう決まってますか。
どうもありがとうございました。美味しい。